こっちから燃やしてもなかなか燃えない、失敗するから。おお、パチパチ。あ、ちょっと弱くなっちゃった。お、希望の。さあ、今日はいつもの焚き火の秘密基地に来ております。行ってきます。はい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 。はい。さあ、今日は雨の中のキャンプなので、タープを張っています。やっていきます。じゃじゃーん。いでドーン。それでどーち。焚き火。以上です。ちっちゃい静電トーチ。ね、焚き火台。そして、それでしょ。静電トーチ。炎が燃えてます。からの静電トーチです。どうでしょう。工藤県焚き火クラブみたいな感じ。タープあって雨の中焚き火をしてます。燃え盛る炎、そして情熱、パッション、パッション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 。お、すごいいい絵だ。おー、すごい。角度変えようか。焚き火最高。この炎、そしてさっきも見た静電トーチの炎いきますよ。もう一つそう、静電トーチは最終的にホット式ストーブなんです。そう、3ポットっていうねえ。もう一回上がってみましょう。そう、こういう感じ。今日は一人じゃないです。お、カエルが鳴いてますね。ケロケロケロッピー。この色でタープで焼けるんだね。焚き火動画だ。ひろしです。ひろしです。ひろしです。健一です。